来た来た、まっちゃん来た、まっちゃんだった、まっちゃんだよ、まっちゃん、まっちゃん、あー、まっちゃん、いいっすか、自分いいっすか、トイレ、自分トイレいいっすか、自分トイレいいっすか、いや出て行きなさいよ。どうなってんだろうね。ねえ、ダメそうだったらバックでガーって行く感じ。うん。まあ、真ん中を指定しつつかな。さあ、これまた雨模様になってすぐ帰るよ。帰ろう。やっぱりこの水くぐってオーバーナイトは怖すぎるけど、いやオーバーナイトは怖いね、オーバーナイトは怖いけど、今日はじゃあ行こう、うん、行けたね、これなら行けるさ、ここが一番怖かった、笑うないな、もう何も怖くない、爆弾、あ、そうそう、これおー、このバークパロットいるぜ、なんて中央なんかすごいらしい、よいしょ、掘れたね、掘れましたね、海に行こうよ、すごくいいとこだね、絵的にあんまり伝わんねえな、ねえ、これ伝わんねえんだよね、タイヤの絵とか伝わんねえな、あれ焼いてあるな、こちら焼いてないから、どういうことなんだ、うまそう、キャメル肉だね、チーズもいっぱい入ってる、ずれてる、うん、うん、どういう味、チーズいうのは豚ひきみたいな感じかな、豚ひき、うまい、
アイスを買うか悩む。食べたい。あれ一本読んだりするんだよ。4本読んだり途中でしょ。まあ一、まあ、本引き取る。残りは知らん。強制的に一気に3本食べなきゃいけないってことだな、これ。うおお、俺にアイスを食わせろ。やったぜ。この勢いだったら3本いけんじゃない？行くしかないんだよ。ワードに返されそう。無理ですって言われるから。シノリだとちゃんと断りそうな気がする。ケアンズだと F ワードに返されそうって言われて。が2匹落ちている。いいね。見える。お、もうなんかこう取れるものは全部取って、他に取れない。こっちが太じゃねえか。あら、意外と走んない。あれ元気な。うわあ。厳しいわ。うねうねしてるよ。違う子。お、お、土の子。土の子だ。お、来た来た。まっちゃん来た。まっちゃんだった。まっちゃんだよ。まっちゃん。うん。まっちゃん。ああ、まっちゃん。全力疾走中。まっちゃん、ちょっとさ。ちなみに、まっちゃんって呼んでるの俺だけだからね。あ、そうなの、ね、村の中でまっちゃんになっちゃったよ。まっちゃん、まっちゃんじゃないかって言ってたけど。あれ呼んでるの俺だけだから。八勢にまっちゃんがいたよって言っても、は？聞いていくのって言われるだけだから。かっこいいなぁ、まっちゃん。言われても困るっていう。僕が考えたというのはですね、これを口にこう入ってると思われる跡が、ね、でこれも土も割と乾燥してたので、うん、多分いけます。そうだ。うん、よあれがないね。タイヤの跡がないと。あ、飛んでるね。まっすぐ行ってみよう。そっちは木があるからダメです。なんだったら近くにいるからちょっとゆっくり見に行こう。ね、意外と遠いんで。車隠蔽完了。が探索に行ってしまって帰ってこないので
自分で自分の飯サイコロ振りたいと思います。今日のメニューこちら、はい、1番牛丼、2番親子丼、3番中華丼、4番大豆ハンバーグ、5番カップラーメン、6番味噌汁。まあ前回と同じですな。味噌汁出したらもう泣きたい。行こう。何が出るかな、何が出るかな、それはサイコロ任せよ。見ていこうよっ。どこだ、きちゃー。3番よっ。3番は中華丼。よし、米を炊こう。あーあーあーかゆい。ああもうボロボロじゃないか。ちゃんと米が炊けるよ今日は。中華丼を出したよ。中華丼、中華丼出した。牛丼が食いたい。あ、そういうことに出したって、そういうこと。中華丼出したよ俺は。ちゃんと夕日を見ながらの米はいいですな。うん、まあハイとカザカザウザですけど。うん、めっちゃ増えたな俺の周り。ブンブンって中華ドゥーンをドゥーンします。ドゥーン、うわー、まともな飯だ。おったん、うまかった。ちゃんと飯食えるっていいな。いいっすよ。なんだよ、サイコロ飯って何なんだよ。知らねえよそれ、あんたが考えたんだろ。なんかかばしゃきてね、周り中からワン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 音がするんだけど。ワンワンすげえよ、見ようだわこれ。やっべえなこれ、かばしゃきてる本当に。テント入るときにやばいよこれね、うん、どうやっていかにしてこう連れ込まないかな。一回全力疾走で 100m あっち走ってから取り込むわ。もう、うん、リーチフラッグのことってこうテントをあえてちょっと開けておいて、あっちまで行って、こっちのダイブしてるスタイル。一回のところ刺されてる、一箇所にとどまらない、一箇所にとどまってはダメな説だな。これやばいよ、なんか気持ちマシじゃない？歩いてた方が。ああ、ね、徘徊する2人。完全にカルトだよ。じゃあ悪いが、俺はこもるぜ。じゃあ閉めるぜ。よし。生きろ。生きるんだよ。耐えろよ。蚊の猛攻に耐えろよ。明日生きて会おう。新しいこの朝がいつものように始まる。そんなふうに、そんなふうに僕は生きたいんだ。生きて生きたいんだ。マリー・カントワネットの名言だよ。